設計者の高松でございます。アジアのオアシスのような地を得て、天候に向かって限りなく成長し続け合う大樹のことに建築を設計いたしました。この建築はおそらくアジアで最もシンボリックなスカイスクレーパーになるに違いないと確信しております。いわばグレートエイジアントリー・イン・オアシス、略してガト。ガトータワーと命名したこの塔は、限りない希望、未来、愛、幸福、そして富を象徴しております。いずれはこのタワーにお住まいになる方々、訪れていただけるであろう方々に、タワーの美しさとともに、作ることのない喜びを存分に満喫していただきたいものと、設計者として願っていません。最後になりましたが、本日このような日を迎えられましたことを心よりお喜び申し上げます。